ナンバー11番。見れば分かりますよね、お若い人ばっかりです。日光から参りました。結構な話でございます。来年も来る予定でございますか。はい、スタッフこの辺のこれ全部ボランティアでやっておりますので、湯葉が大好きでございます。鍋を用意して来年は待ってください。一つよろしくお願いいたします。吉田エヴァ先生のハラウの皆さんでございます。今年も伊香保に出場できてよかったです。そうなんですよね。伊香保は時々抽選で外れちゃうことがあるんです。今年も大体6000人ぐらいの申し込みだったんですけれども、人数的には、抽選で当たったのが6000人で申し込んだのは8000人でございます。ちょっと2000人ばっかり外れてしまいます。そんなことがないようにというので、今石段の母湖の第2会場と下に第1会場を増やしまして、来年もいっぱい皆さんに来ていただくようにしております。チーム一同楽しいステージをお見せできるようレッスンしてきました。私たちのレッスンは先生を中心に笑いが絶えず、そんな雰囲気が今日も出せるように頑張ります。ぜひ頑張ってください。では拍手でお願いいたします。かのいのみではお願いいたします。
声援を送ってください。上の雷がどっかに解散しちゃうほど大きな声援ありがとうございます。それでは顔よりおけ会ではお願いいたします。ありがとうございます。